なんか変だな。これ何があった？おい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 、ここすげえな。うわわ、寄ってきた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 。うわわ、久々にはっきり見えてる。何が嫌かって、みんな森はなんか得体の知れないものがいっぱいいる。ここはもしかすると化けるかもしんねえぞ。まあ今年もあと少しで終わりでございます。そうですね。あと何回、これ入れたら1回2回2回ぐらい、2回あと2回で終わりかでしょ。あ、もう18日なんだ。そうそう、はあ、もう2019年終わりですよ。だからあと勝負1回2回、それぐらいですね。1回2回でなんかいろいろ考えなきゃいけませんな。そうですね。そう、年末なのね。まあこんなもんですよ。もう令和ってろくなもんじゃないと思いますよ。あ、そうなんですね。令和これはもうね、気をつけなきゃいけない。この頃ね、みんなに言ってることがあるんですよ。はい、あと30年後日本人が中国でコンビニでバイトしてるよって。あ、なるほどね。いろんなとこに言うんですけど、はいはい、なんかみんなもう衝撃的な発言らしくて、マジかよ、誰もんなことはねえって言わないところが怖いな。それが怖いです。そうそうそう、誰もそれをね、なことはねえって言わないんだよ。マジかよって言うんだよね。それの方が怖いわ俺からね。確かに、どうきます ね、 ね。最近僕は映画を見てるんですよ。はいはい、まあ、いろいろ監督にお聞きしたいことがあるんですけど、ああ、まあ、その中でもね、あのお聞きしたいのはファージって映画してます。ああ、ファージね、ファージ、はいはい、最後ね、おばちゃんら全員ぶち殺すってやつでしょ。あれシリーズもんだったんですね。そうですよ、あれが当たったんですよ。あ、そうなんですか。なんでか知んないけど当たったんですよ、はい、ほんでなんていうのかな、もうちょっとそのサイバーパンクじゃない、はい、もうそういうような感じで何本も出てるんですよ。3本ぐらい出てるんじゃない、はい、全然面白くないの。あ、そうなんだ。だってパージ自体がそんなに面白くないじゃないですか。まあまあ、どっちかって言ったら、なんだろう、そんな超大作っていうよりは、まあ、地味な中でもそのなんか隣人がそうだっていうのってそんなに昔その。なんていうのかな、あまり面白い発想ではない。なるほどね。なんかああいう映画ってなんか今のご時世そんな荒唐無稽に感じれなくなってる自分が怖いな。さっき監督の話じゃない。まああれ俺多分なんだけど、あれバトルロイヤルを見たんだと思う。日本の。なるほどね。うん、ああいうインディー系のやつって結構いろんなもん見てるんですよ、はい、タランティーノみたいなやつが。でバトルロイヤル見てるんだと思うんですよね、はい、だからまあああいうその政府がどうのこうのっていうのがね、その変な政策っていうのはでもまあ昔からあるんですよ。あ、そうです。ソイレントグリーンっていう SF があるんですよ、はい、でこれ何かっていうと子供作っちゃダメなんですよ。え、そうなんですか。うん、ほんで要は人口が爆発的に増えすぎちゃって、はい、うん、ほんでじいさんとかは食料にする。はあ、で子供とか持ってるともうダメなのね。でそこで一番残酷だったのが主人公子供作っちゃうんですよ、はい、でもうなんとか隠そうってするんだけど、その近所の人にバレちゃうんだ女の人に、はい、ほんでその女の人は私にも抱かせてちょうだいって言うわけ、はい、可愛いから、私も子供が欲しいからって言って、でもなんか怪しいっていうか様子が変、様子が変っていうか、もう完全にもう子供が私のもんにしたいみたいな、そんな感じになっちゃってるから、はい、ノーって言った瞬間にここに赤ちゃんがいるって叫ぶんですよ。うわうわで、わーってまた主人公逃げるんだけどね、はい、そういうのはね、昔からあるんですよ。そうなんですね。そういうその政府のよくわかんない政策みたいな、はい、アナーキーな政策っていうか、ファージはね、俺もちょっと期待したんですけど、ああいう映画って昔はそのなんていうのかな、2本立ての1本とかね、ああ、なんか
なんかよくわかんないその浅草なんとか3本のうちの1本とか、はい、そういうところでこっそりやってたり、あとはその日曜洋画劇場とか、はい、ああいうところでなんかこっそりやる映画なんですよ、ね、うん、でも今はもうビデオスルーになっちゃって、あ、そうですね、うん、もともとあんまり出来が良くないんですよ。もし出来が良かったらちゃんと劇場公開しますから。 あれ劇場公開じゃないんですか、大々的にね、はい、うん、単館ぐらいはやるかもしれないですよ。なるほど、うん、でもそのなんていうのかな、うん、まあ、そういうような映画、なるほどね、ああいうのに傑作はなし。まあそれはね、本当に面白かったら大々的にやるから、単館上映でも例えばそうとか、確かに ね、ああいうのこれ面白いってなったらガーンってやるんですよ。ブレアウィッチもそうですしね。あ、まあブレアウィッチは全国公開ですよ。最初は単館から見て、ああ向こうではね、こっちではもう最初からロードショーですよ、っていうような話なんで、俺もねこの頃なんか、まああんまり外出ないんで蔦屋とか行かないんですけど、なんか知らないけど見ちゃう。まあ今のご時世ね、いい時代になりましたからね。そうそうそう、アマゾンプライムとかね、なんてあれ、ちょっと気が利いたやつだったらまあ見れたりとかするんで、ね、はい、ほんで俺もまあ見てるんですけれども、今年のナンバーワンはおそらくですが、はい、俺はねサスペリアになるだろうな。魔女っ子大戦争、魔女っ子大戦争、今年のね多分映画のねナンバーワンは多分サスペリアですよ、俺の中で。ほう、あれ何回見ても面白いわ。あれそろそろあれでしたっけ、オスカーでしたっけ。あ、オスカーなんか取れませんわ、サスペリア。そこまでではないと。で、もっと言っちゃえば、今年ジョーカーって言っとけば、はいはいはい、まあ、格好つきますよ。まあまあまあ、ジョーカーはね。うん、わけわかんないけど、うん、なんかジョーカーって言ってれば、はい、あ、この人、まあ、インテリだなと思われる、もう SA 映画の典型なんだけど、あの、ジョーカーって言うのって格好悪いですよ、俺の中では。はいはいはい、ジョーカーって。ならまだサスペリアって言った方がいい。いや、サスペリアはいい映画だって。いや、いい、面白かったですよ。あれ、何回見ても面白いわ、俺。面白いなバカ、こんなの何度思いつくんだろう、バカだなって確かにっていうね、っていうのでね、あ、これはもう今年のナンバーワンはもうこれかなって。ああ、なるほどね。てかあんまり見てないんですよ、今年あんまり、はいはい、見てないんだけど、まあジョーカーはもう別格なんですよ、あれは、はい、だからもうあれはもう対象外、まあ、もうみんな先行外、みんなが言いやいいと、みんな言うんだから、ジョーカーって言ってね、まあ、大体分かってもないのにさ、あのジョーカーって言っとけばっていうような話ですよ。映画秘宝あたりが。でもね、サスペリアはもういいね。あ、そうなんですね。あれはいいわ。また見たんですよ、はい、サスペリア、ええ。もうなんかあっという間に終わっちゃったもんね。あ、そうなんですね。これはいい映画だわ、つって。ね、なんだ、基本的にその、草屋の干物みたいな映画だね。ああ、噛むのは噛むほどじゃないわ、くっせとか言って、あんまり空気を切れないんだけど、食ってみたらまた食いに行くみたいな。あれ、ね、スタミナ太郎の、ね、合成肉みたいな映画がサスペリアです。はいはい、びっくりしましたもん、俺。そんな感じでね、いろいろな映画をね、新しい映画見るのが嫌で、なんかもう出会うのが嫌なんですよ。そういうの、そういうの、出会ってまた研究してる、そうそう、もう嫌だし、もうなんか考えたくないっていうのが、まあ、考えるのも体力いりますからね。いりますね。だったらぼーっと見てろ、ね、そうそうそう。でも日本映画なんて絶対見ないな、俺。そうですか。何見ろっつうんだろう。確かにね。っていう感じでさ、見てんだけど、もう動画ばっかりですよ。ほうほう、もうなんかよくわかんない動画ばっかり見てますね。あ、そうなんだ。なんだこれみたいな。日本映画といえばまた金田一見ました私。悪魔の手前に歌。ああ、なんで分かったんですか。まあ大体順番的にはそれだから。ああ、まあ確かに。石坂さんの方と、はいはい、深作さんの方。深作さんじゃないですよ。あれ違うんですか。市川崑。あ、市川崑。失礼しました。あれ見ててね、思ったんですけど、はいはい、金田一って相当な人たらしなんですか。と言いますか。最後のシーンあるじゃないですか、うんうん、何刑事さんでした、磯川さんでした、はいはいはい、これ今回の謝礼でっつって言ったら、うん、じゃあね、自分の経費だけでいいですって返すじゃないですか、うん、はいはい、で、あんた困らんのかね、うん、あのはにかみの笑顔、うん、あれは人たらしだろうと思って、ね、スポンサーがいるんですよ、ちゃんと。ほうほうほう。パトロンがね、パトロンがいますから、はいはい、ちゃんと。あ、そういうことなんですか、うん、そっちの方の、うん、
人たらしの方が大変ですよ。ああ、なるほど。うん。で、これがもうまたものすごい人たらしで、アメリカでラリラリの時に、もともとその、日本人街にいた人なんですよ。はいはい、ほんで、ラリラリの時に、金田一君このままじゃダメだよって言って、構成させて、ほんで、ロサンゼルスかどっかで難しい事件を解いたんですよ。はい、ほんで、日本に帰って探偵やりますっていうんで、お金を貸してくださいって言って借りたんですよ。ああ、それが銀蔵さんでしたっけ。ほんで、そこの銀蔵さんの姪っ子が、結婚するっていうんで、一緒に行こうって言ったのが本陣さんです。ああ、なるほどね。うん。っていうような流れなんですよ。はい、ただもう人たらしというか、もうスポンサーがいるんですよ。あ、なるほど、ね。いっぱい。食わしてくれる人とか、金出してくれる人が。何でしたっけ、病院坂に出てきた、Y 先生もそうでしょ。あ、みんなそう。Y 先生もみんな金出してくれるから。まあ、あんなね、経費だけっていうの、当たり前なんですよ。あ、そうなの。そんな橋高にいられんや。なるほど。っていうような感じなんですけど、うん。もともと、経費を計算するとかいうのは、原作にもないんですよ。あ、そうなんですか。うん。犬神家で初めてそういうのをやった時にすごい受けたんですよ。ほう、横溝先生にも。あ、そうなの。ほうって言って、あ、この手があったか、この手があったかっていうよりも、あ、そうだよねみたいな。そう、そう、当然だから、それがものすごいリアリティがあって、うん、ほんであれが次も踏襲されたんですよ。あ、そういうことなんですか。うん、そうそうそう、うん、だから経費っていうような概念は映画でできたんですよ。あ、そうなんですか。確か、俺原作読んでないからね。あ、まあ確かに、うん、俺はもう映像至上主義だから、はい、原作読んでないんですよ実は。寝ちゃうから原作の活字だと活字だと寝ちゃうね。っていうか進まないんですよ、はい、いちいち絵作って読んでいくから。あ、なんかそれはね、分かる気がします。そうでしょ。だからもう進まないからもう見ちゃうんですよ、はい、うん。でも悪魔の手まり歌が最高傑作ですよ。あ、そうなんですか。うん、なんていうか市川昆金田一の中で、はい、うん。で、これはもうね、正味な話、うん、悪魔の手まり歌を1位って言わないのっていうのは、もう、アマルチャクですよ。これはもう映画的にも、その、ストーリーっていうか、そういう演出的なもんだったり、はい、そういう金田一の世界の中ではもう最高傑作ですよ。ああ、なるほどね。うん。あんな美しい映画はないですね。うん。だから、その、悪魔の手まり歌の中での一番のそのなんていうのかな、あれって実は誰が主役だと思うんですか。あれはお母さんじゃないですか。と和歌山富三郎さん、この二人が主役なんですよ。はいはいはい、実は。なるほどね。この二人が主役で、この二人のそのお芝居を見る映画なんですよ。あ、なるほどね。うん。で、うん、だからあの映画が何がいいかっていうと、本当さ、あんなね、ヤクザなんですけど、若い太郎さんって、あんなヤクザがね、あんな純愛の刑事やるっていうこと自体がもう腹抱えて笑っちゃうんだけど、ヤク、うん、が何言ってんだよみたいな話なんだけど、でもやっぱりすごいなと思うのは、うん、もうあれは純愛の刑事さんですよね。はい、そうですね。ね、すごい、もうものすごいいいし、あの映画ですよあれ。だから俺がもし金田一を脚本書けってね、はい、もしなんかメジャーでって言われたら、うん、やっぱり悪魔の手まり歌は挑戦してみたいですよね。あれはすごくやってみたい、うんうん。で、俺は子供の頃にあれを見て、うん、そのいるじゃないですか、お母さん。お母さんね。なんだっけ、名前忘れて。なんだっけ、リエだかな。いや違う、本名の。あ、なんだっけ。本名だっけ。いやいや、女優さんの名前。女優さんの名前。なんであれ出てこないのかな、もう。ね、そういう年になってきましたよ、私。ほんとそうだよね。もう、やんなってきたよ、もう。あれですよ、岸恵子さんね。あ、そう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 、岸恵子さん。岸恵子さん、いまだに弱いんですよ、僕。あ、そうなの。そのああいう頭が良そうで、ああいう知的な。はい、うん。三味線のシーンあったでしょ。ありますね。ギャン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 って。あれ、あのためだけに練習したんですよ。え、そうなの。うん。一発撮りですよ、あれ。はあ。うん、あ、じゃあ吹き替えじゃなし。そう、あれもともと三味線弾かれてたんだけど、はい、あれ用にそのなんていうのかな、そのなんていうの、ああいうその芸妓さんの、はい、まあ今でいう芸人さんのね、うん、ああいう三味線っていうのはまた違うんだって、はい、であれを弾くためにまたあの映画用に練習されたんですよ。へえ、うん、っていうぐらい、あれはすごいいいシーンですよ。なるほどね、うん。
だから、あれは若山と三三郎さんの最後の、そのね、愛してらっしゃったんですねっていうシーンを撮る。うん。あれ、これ道繋がってないですか？ダメだ、ダメだ。あ、もう閉まるんだ。どこも水道組終わってるんで。あ、閉まっちゃうのね。もう閉めますんで。あ、はいはいはい。公園も閉めちゃうんですか？はい、もう今日は7時半で閉めますんで。はーい、はい、なるほど。いや、ここから入れる。うん、大丈夫。ここを閉めるんですよ。うん、うん、っていう話なんですけど、あれは悪魔の手まり歌をもう見て、まああれはもう教科書みたいな映画。なるほど。うん、俺は一番好きかな。あ、そうなんですね。うん、一番好きっていうよりも一番そのなんていうのかな、そのファミリーで見れる。はいはい。ファミリーで見れる。ファミリーで見れる。金田一。金田一は悪魔の手まり歌。あ、八つ墓とか犬神じゃないんですね、そのファミリーに。うん？犬神家は。犬神家の一族、まあ犬神家の一族はまあファミリーで見れるっちゃ見れるんだけれども、八つ墓村はダメでしょ。ダメですか？あれちょっとシャレになんないですよ。たたりじゃー。いや、たたりじゃーとかじゃなくて残虐すぎるでしょ。確かに、確かに。あれは確かに、本当にね、野村義太郎という監督は、はい、気違いですから、ね、あ、そうなんですか。いや、本当にあのね、もしかすると、うん、まあ、日本で一番その怪談とか怖い映画の昔の人は中川信夫さんというね、四谷怪談だったり地獄撮った方なんですけど、いやいや、で他にもいますよね、あのなんだ、中野なんとかリング作った監督とかさ、なんかいるじゃないですか、黒沢清さん。違いますよ、日本で一番のホラー監督って野村義太郎ですよ。あ、そうなんですね。砂の器を作った野村義太郎という人ですよ。それが八坂村なんですよ、まず。その次、震える舌っていうのがありますからね。あ、そうなんだ。震える舌。震える舌。もうね、全然ホラーじゃないんですよ。ほう、内容は、はい。女の子が、破傷風にかかっちゃうんですよ。はい、で、その破傷風を、かかっちゃって入院するんだけど、もうね、エクソシストみたいな。あ、そうなんだ。うわーとか言ってよ。ほんで、音とかにものすごい敏感になっちゃって、はい、それでまた発狂するんだけど、はい、それがまたカラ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 とかいう音がね、こうなんていうの、ハサミとかカラカラカラ、ここ台をね、はいはい、引っ張る看護婦、カラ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 、落ちそう、はい、落ちそうみたいなところ、うーわ、落ちるんだよ、ほんで。はい、ほんで、ガーッ、うわ、怖えみたいな。はいはいはい、めっちゃ怖えみたいな。ホラーじゃないんですよ、ね。全然ホラーじゃないです。ホラーじゃないです。うん、病気にかかった女性の闘病期です。はいはいはい、うん。お父さん役が渡瀬恒彦さん、おで、はい、お母さん役が戸脇幸夫さんね、うん、幸せなね、つつましくも幸せな家庭から悪魔がやってきたっていうからさ、ホラーなのかなと思ったら破傷風なんですよ。もうね、あ、これ見てない？見てないです。見てごらんなさい、日本でもトップクラスのホラー映画ですよ。そうなの？本当にあんな怖い映画ないですよ。へえ、それはちょっと見てみよう。全然ホラーじゃないですけどね、分野は。なるほど。ほんで、まあ、渡瀬恒彦さんがまたいいお父さんなんですよ、はい、うん、いいお父さんなの、うん、まあ芸能人最強の男なんですけどね、はい、もう喧嘩すごくて、そうですね。ね、あそこの兄弟はね、あそこの兄弟は弟の方が巨人ですからね。めっちゃかっこいいけどね。まあかっこいいですよ。お兄ちゃんより俺かっこいいと思ってんだよ、はい、渡瀬恒彦さんね、なんかね、うん、なんかもうでも最強だからね。最強の男ですよ、はい、っていう感じなんですけど、そこでもう 俺ら世代の映画マニアはみんな、はい、チョコパン食いてって言ったら、おお、知って分かってんねみたいな。あ、そうなんです。チョコパン、それは見てごらんなさい、はい、チョコパン食いて。チョコパン、あ、そうです、チョコパン、チョコパン。まあいいや、チョコパン、まあ、チョコパンの話はまあいい。チョコパンの話は、まあ、また今度見ます。このね、フルエルスタっていうのは本当日本最強レベルのホラー映画ですから、はい、あ、そうなんですね、うん、見てみよう。それを作った監督が八つ墓村なんですよ。はいはいはい。ね、それはめっちゃ怖いの作りますよ、ね、っていうか見てる人にトラウマを植え付けるのがすごくうまい監督なんですよ。ははは、大好きなんです僕。なるほどね。何なんだろうな、いや、とにかく天才ですよ、はい、もう全部解説してあげてもいいですよ、彼の作品。うん、で、俺は日本で一番好きな監督かもしれない。あ、そうなんですね。うん、やっぱりその、なんていうのかな、もうドラマも完璧に撮れるし、はい、
映像も撮れるし何でも撮れるんですよ、うん、ほんでホラー撮ってなくてもホラー撮っちゃうなるほどね、自分その気なくても結果すごい怖いものを撮れるんですよ、はいはい、ほんでそれもただただそのなんていうのかな、そのなんていうの、あの女の子がね病気でうえーってなるからっていうのが怖いんじゃないんですよ、そのなんていうのか、自分の娘だったり自分の子供がこうなったらどうしようっていう恐怖感なんですよ、はい、なるほどね、それをちゃんと演出できる人なんですよ、はい、うん、だから最後まあそのまあいろいろあるんだけども、はい、その渡瀬恒彦さんへの演出すごいですから、はい、ラスト間近なんで、はい、うん、あれはね多分彼のそうですね、彼の多分最高傑作だと思う。あ、そうなんですか。うん、あの渡瀬恒彦さんのベストって何って言ったら多分フレイルしたんですよ、はい、うん、なるほどね、まあいろいろあるんですけどね、いいの、うん、うん、俺は戦国自衛隊のあの悪役を演じたい推したいんですけれども、はい、いやもう実は違う、あのフレイルしたのあのお父さん、はあ、もう完璧です、ね、まさかあなたがこんな役を芸能人最強、芸能界最強の男、最強の男、まさかこんな役、まさかこんな役いやでもこれはね、あのちょっと気の利いたね蔦屋とかにはありますよ、はい、フルエールした、うん、これはね、これ変なね、今のねあの日本人の見るぐらいだったら昔の映画見なさいって、まあそれはね、本当に勉強になりますからね、もう勉強にもなるしね、ちゃんと撮れてますからね、はい、うん、だからあの戦国自衛隊なんかなんか見ちゃったんですよ、またなんか見られたみたいなね、うん、あのねやっぱりね、うん、太刀打ちできないですよ、は面白さが、うん、40年前の映画ですよ、そうですね、ていうかもうほとんど出てる人は個人ですよ今思ってみればあれ千葉、サニー千葉生きてる、いやサニーさんは ご健在ですよあ、そう、未だにご健在です、両子とは友達です両子とは友達です、今でも友達です、なるほどやがましいわっつって、やがましいわっつって、肌20代の嫁はもらってんじゃねえよ、なんでね、理解しろっつって、オスの匂いがしますね、ヨーグルトは友達ですっていう感じで見てたんですけど、はい、いろいろあるんですよ、千葉さんの中にもね、ベストってなんだって言って、はい、ね、いろいろあります、うん、あのね、暗殺犬だったりいろいろあるんだけど、はい、やっぱり戦国自衛隊がもう彼の中ではもう、うん、まあ、ベストでしょうね、確かにね、もう唯一かっこいいと思える、うんうん、あのアクションですよ、ほうほう、本当にあのアクションは本当に素晴らしい、はい、他のはちょっとやりすぎ、あ、そうですか、こうとか言ってやりすぎ、あ、そう、やりすぎだよまあでもね、まあ、10名とかはああなっちゃうんじゃないんですか、と父上って言ってしまよられたかみたいな話でさあれも若山旅サロと切り合ってたな、まあ、確かに魔界転生 で、 そうですね、う父上魔界に帰りなされみたいなもうね本当にあのね見てらんないっすよあ、そうです、サニチバ、サニチバ悪いけど、だからでも、はい、あれだけなんていうかな、千葉真一さんの芝居って、はい、ものすごいくどいじゃない、はい、横田友達ですあのくどいじゃない、はい、だから外人に分かりやすいの、ああなるほどね、うん、あれぐらいやりすぎてちょうどなんだよ外人には、あ、なるほど、ね、オーバーアクションっていうか、はい、だからサニチバサニチバって人気、外国だとすごいあれですもん、人気あるんですもんね、人気があるっていうか、結構好きな人、いや、あ、そうなんですか、あんなのボンクラの映画人だけですか、そうです、日本の映画なんか見ないですよ当たり前じゃないですか、サニチバハリウッドでだったらもっと出てますって、ね、うん、それはどういうことかと言いますと、あれボンクラしか、タランティーノって言ったらボンクラだからね、多分ただのボンクラだからあれ、うん、ね、そのボンクラとかが、要は見てるんですよ、ほんでサニチバサニチバって言ってるんですよ、よくだと思ったしですっていうような話なんで、違う、うん、でもあの戦国自衛隊のね伊庭総長じゃ3位は、うん、もうほんとかっこいいですよ、うん、ねえ、あれもうほとんど死んでますからね、見たら確かにね、うん、あの、あ、この人も死んでる、あ、この人も死んでる、あ、この人も死んでるでもね戦国自衛隊改めて見て、そういう、はい、そういえばと思った、うん、あれスタッフロールないんですよ、あ、そうでしょ、うん、ほうほうほう、スタッフロールがないの、よくよく考えたら、はい、いきなり始まって最後テロップで終わるんですよ、はあ、そうなんですか、ね、うん、すげえなーって、うん、確かそうだと思うんですよ、うん、
俺覚えてないんですよ、そう、はい、うん、こういうね、そうそうそう、テロップね、はい、うん、あれがないっていうのってすごいなって、なるほどね、うん、だからもう何もかもが勝てないんですよ、はい、こう見てたらこんなの思い浮かぶ、あ、でもね、あの、もし、うん、もしだけど俺がその戦国自衛隊をリメイクしてほしいって言って、はい、ほんで書いてくれって言われたらほぼほぼ丸写しですね、あ、そうなんですか、俺ほぼほぼ丸写しします、はい、もうとにかく変えるところがないんですよ、はい、変えなきゃいけないところもねえし、うん、ほんなら唯一変えるところって、うん、あの1回だけもう1回ワン箇所だけ戦闘シーンを入れなきゃいけないんですよ、うん、完璧にあれをやるとしたら、はい、もう誰も文句言わせねえっていう、うん、それはねどういうことかと言いますと、うん、伊庭3位の戦略が全くダメダメなんですよ、うん、あ、そうなんですか、ダメでしょあれ、まあ、確かに、ね、どういうことかと言いますと、うん、結局武田騎馬軍と勝負して全部なくしちゃうんですよ、もうね、ヘリから戦車から全部使っちゃいますから、ね、そうそうそう、あれヘリだけで勝てるんですよ武田信玄に、確かにね、上からバーッと上からバババババババって打って、あ、弱ったところに降りてってグビカーンってやれば勝てるんですよほら戦車とかああいうもんっていうのはいずれでいいんですよ、はいはいはい、牽制だけでいいんですよ、はい、要はいつかやるぞお前って言ったら天下取れるんですよ、うん、確かにね、うん、あれは本当に彼のアホな戦術なんですよそれは負けるわみたいな真田広之ね、乗りやられるじゃないですか、ね、でも本来ならばそれは俺が無粋なこと言ってんじゃねえよっていうことなんですよ、うん、あんなに面白いんだから、うん、お前黙ってろって言われてもはいって言うしかないんですよ、はいはい、ただ戦国自衛隊ファンとしては、うん、ファンじゃないやつはバカだって言われるのがムカつくわけですよ、はい、なので俺は脚本変えるときに2箇所シチュエーション変えるって、うん、で1箇所は武田軍じゃなくて他のところと戦争やって、うん、戦やって圧勝させるって、はい、うん、それがそのヘリコプターで突っ込んで上から攻撃して勝つっていう、はい、これでいいって言って、うん、俺らには弾が限りがあるからっていう、はい、そうですね、うん、で武田軍とやるんだけど、うん、武田信玄の戦術がすごかったっていうような風にしたいからどうするかっていうと、うん、はい、要はね、あの戦国自衛隊見てれば情報戦で負けてるんですよ、うん、ほうほうほう、武田軍は完璧な情報を持ってるんですよ、うん、調べて、で岩さんとかのあそこのに、うん、昭和のチーム自衛隊チームはもう完全に高く食ってるんですよ、はい、まあ、こっち近代兵器で勝てるって言って、で結局その情報戦でガンガン追い詰められていくんですよ、はい、そのあいつらここが弱いあれが弱いっていう話で、でそういうような戦いにしなきゃいけないんですよ、うん、ほんなら結局本陣がどこにあるか分かりませんってすればいいんですよ、はあはあはあ、なるほどね、うん、要は武田信玄影武者っていうのもいたでしょ、いました、ね、あったでしょ、うんうん、だから影武者だから本陣だと思ってたところが実は違うってなった時に長引かされるんですよ、はい、戦を、はい、長期戦になっちゃう、長期戦になっちゃう、ほんで徐々に削られていくっていう、はい、ね、そういうような戦いにして最終的にパカラッパカラッパカラッって言ってあそこだって言って武田信玄と対マンやらせるんですよ、はい、その時に、うん、もうこれは武田信玄も強かったと、うん、でこっち側の戦略も良かったんだけど、うん、もうこの後どうなるのってなるんですよ、はいはい、この2箇所だけ、なるほど、ね、これだけ変えたらあと全部コピーでいいです、なるほど、ね、コピー&テストです、はいはい、ペッペッペッこれでこれもこれもんですね、これあれ高く尺が3時間近くになる、大丈夫って見に来るから面白いから大丈夫大丈夫、まあ、そりゃそうですよね、 もろもろコピペして2箇所付け足したんだ、そう付け足したらいいんですよ、そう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 付け足したらいいんですよ、だから何回見ても、うん、あの戦国自衛隊の中でね、うん、考えなきゃいけないっていうのは、はい、そのすごいなと思ってるのは実は武器がないって2回しか言ってないんですよ、ほうほう、うん、もう弾がないっていうのと、うん、ね、そういうのって2回ぐらいしか言ってないんですよ、はい、うん、それをちゃんと見てる人間に分からしてる演出ちゃんとやってるんですよ、はい、もう弾がないっていう、うん、ね、でもう勝てないかもっていうようなのをちゃんと演出してるんですよ、はい、それがすごいんですよ、そう確かにね、うん、そうだから俺はもしかするとリライトしてくれと、はい、リメイクしてくれって言われたらそこの部分をちょっとやるでしょう、ね、あ、まあ、そうすればそれも俺は無粋だと思ってるんだけど、
あれはね、あの脚本そのままもう一回リメイクすればいいんですよ。なるほどね。うん。下手な、下手な脚色。もっといっちゃえば、リメイクしなくていいっすよ。もうそれでいいじゃん。もうリバイバル。リバイバル上映でいいじゃん。俺行くもん。絶対行くよ、そんなの。ね、あれで見たいっすよ。あの、あれなんだっけ。あのムービックスじゃねえや。アイマックス。アイマックスで見たいよ。応援上映。そう。ただもう一つ、青春もんだって言ってるんですよ、あれ。はは、あの若い人誰もいないんですよね。よくだ友達です。あれ青春も無理だろ。いや当時はでしょ。当時じゃないよもう。え、未だに？だって今70ぐらいでしょ。はいはい。で40年ぐらい、30歳で青春？何言ってんのっていう話。ね、なんかあの町娘となんかあれ惚れた晴れたあったじゃないですか。あの辺を加味すれば。まあ、あれぐらい。でもどう考えたってみんなねものすごく大人っぽい顔してるんですよ。まあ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 。だからちょっと無理があるんですよ。ジャーニーズ使え、ジャーニーズ。あーまあジャーニーズじゃなくてジャックでしたからね、みんなね。そうか、ジャックな。ジャックはしょうがない。ほんとジャックすげえな。本当にね。それででもジャックだけで撮りますって撮ったのがリマインズでしょ。そう。リマインズでしょ。でもあの戦国自衛隊も、うん、千葉真一とジャック創立15周年記念。あ、そうなんですね。うん、あ、じゃあどっちもあれなんですか。そうそうそう。あれはもうあの要は。そのジャックのね、はい、あの記念映画だ、うん、もう兼ねてるんですよ、はい、なんでかっていうと制作費が集まんなかったんですよ。あ、そうなんですね、うん、あれ角川さんがやる、はい、もうあの人独断だから、うん、やる、これをやるんだってなった時にその電通とかテレビ局、あれ最初フジテレビに持ってったんです、はい、みんなわかんねえって言ったんですよ、はいはい、ちょっと待ってくれと、これ何が面白いんだと、うん、その自衛隊員とその武田軍が戦うの、そう、それ面白いのかと、絵が全く想像できない、はい、うん、ほな角川さんプレゼンの時に何て言ったかというと、うん、あなたたちより子供らの方が知ってますよって言って、お、当時劇画ではやってたんですよ戦国自衛隊。あ、そうなんですか。うん、劇画で、うん、ほんでもうめんどくせえって言って、うん、その劇画持ってこいって、全然角川と関係ないけどね他人の運動しですけど、はい、これ読んでくれって言って、うん、ほんで読んだ時にそれでも分かんねえってなったのよ、はい、当たんねえって言って、うん、ほな角川さん何てしたかというと、自分の自宅を抵当に入れてお金集めたんですよ。ああ、そうなんですか。うん、借りて11億円ぐらい、はいはい、でジャックもちょっと払い、うん、でそういうような状況で作られたのがあの映画だったんですよ。なるほどね。うん、で誰もヒットするなんて思ってないっていう、うん、うん、っていうんだけど意外や意外スマッシュヒット。なるほど、うん、ね、あ、結局高収入十何億かな、はい、当時だったらもう大ヒットですよ。もうね、十何億でした、うん、当時大ヒットで、やっぱりその DVD だとか、うん、こういうような昔の俺らみたいな熱狂的なファンがいるから、うん、はい、そういう人らが DVD 買ったりとかしても十分ペイしてますよ。はいはい、うん、そうですね。で調子に乗って戦国自衛隊1号4なんとかとか言って、うん、クソみたいな映画作り上がりましてねありましたね。どうせあんなクソみたいな映画作れるんだろうって、俺の友達が出てるんですよ、はい、田川組によく出てた、和田慎太郎君、はい、うん、慎太郎さんね、やったな戦国自衛隊だぞ。そうですか、彼生まれてないから、はいはい、見とけよ戦国自衛隊って言って、そうか、うん、戦国自衛隊見とけよって言って見ました、すっげえ面白かったです、うん、あれ俺あれに出るんですねって言って、うん、それはテンション上がりますよね、うん、わーって言ったら、うん、帰ってきたら、すいません、なかったことにしてください聞かないでくださいって言って、なるほど、ね、あ、そうって言ってっていうぐらいひどいですよ。なるほどね。あとテレビでもやったんですけど、はい、まあひどいですよ。超えられないんだよ。原作すごすぎて、ね、うん、だからあれはね、実は2人ほどリメイクの話があったんですよ、うん、長谷川和彦さん、はい、青春の殺人者っていうね、うん、太陽を盗んだ、はい、これが作るとかなんて言った時に、うん、戦車100台用意しろとか言って、アホな監督だからあのね、あれ逃げたんだと思いますよ。あ、そうなんですか。うん、プレッシャーで。なるほどなるほど。いやね、下手に作って何言われるか。そうそう、ほんでもう熱狂的なファンいるしね、うん、ほらもう戦車100台なんか全体用意できないんですよ、うん、あ、逃げたんだと思いますよ。あ、なるほどね、逃げ工場だった。そうそうそう。あんで、あと誰だったかな、誰かがオファーあったんですよ、はい、リメイクっていう、うん、それもなんか頓挫したんだよね。なるほどね。うん、だから正味の話、うん、あまりにもそのなんていうの、何かがすごすぎるっていうやつは、うん、やらないに越したことないんですよ。まあ、それはね、もうやらないが一番。確かにそれは言えてます、ね。うん、押井守さんと会った時に、うん、言ってましたよ。ワールドイズマインやりませんかって言ったら、はいはい、あの漫画を映画化しようとするやつはバカですって言った
なるほどなるほど。ああそうなんだって言って、あこの人もうダメだなって俺はその時思ったんだよ。はいはい、あこの人ダメだなって言って。はいはい、で何がダメなのかって言って、多分その政治的なもんだったり、うん、そういう思想イデオロギーの話でダメって言ってんだけど、うん、それだったら逆手取ればいいんですよ。はいはい、でそういう風に表現しなきゃいい、うん、ね、でもそういうのはやっぱり、ね、あのあれをワールドイズマインっていう原作を皆さん知らなかったら読んだらいいと思うんですけど、はい、あれを映像化するってやるキチガイですよ。ほうほうほう、まあそれで動いてたんですけど僕。なるほど。しようとやろうと思ってやろうと思って立てるって言って、はい、であの俺がそのワールドイズマインはやっぱりまだ3部作っていうのが世に出てない時に3部作でやろうって話、はい、うん、っていうか同時上映、同時期に同じ映画館っていうか違う映画館で、うん、あのやりましょうって。 前中後みたいな。いやいやもう別物。うん、ワールドイズマインなんだけど、うん、まあ俗に言うそのなんていう正常期のなんとかとか妖刀なんとか言ってやってたじゃない、はい、なんか日本バージョン見せてある、ね、うん、あれの感じで二元中継にする。ほうほうほう、二つのストーリーを同時に見れるみたいな、うん、そういうような形でやりましょうって動いてたんですよ。なるほどね。うん、まあ無理でしたね。あのまあ無理ですよ。なるほど。 あまりにもその過激っていうか、うん、これは誰がやるんだかんと。はいミーケ無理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 って言ってミーケにやらすぐらいだったらやめた方がいいですよって俺はそう言った覚えがある、はい、うん、でもうやめましょうこれって言って、なんか押井守さんのあそこまで言われてやる必要なんかないですよって確かにねっていうような感じでやめたの。ははは。でもその後企画して準備してたバカがいました。ほういらっしゃった。いらっしゃいました。それもうほぼほぼ、うん、ほぼもう撮影 OK でした。ほう、死んじゃったけどね。あそうなの。うん、深作欣二監督が。あーなるほどね。もうロケ班も全部終わり脚本も終わり、はい、さあ撮影っていう時に亡くなったんですよ。あそうなんですね。うん、そりゃそうだよね。バトルロイヤル2撮れなかったんだもん。あそうかそうか。うん、あれはもう本当にね、深作監督のねバトルロイヤル2を見たかった俺は、うんうん、そうですね。ねっていうような話なんですが、はい、さて今日の場所は一級行く場所ですね。水上公園。昔なんか行ったよ。うん、行きますね。またいろいろと新情報が出ると。はいはい。だから女の人がいるんですって。はい。その森というか林の中に。はい。でそれがなんかね、バッと出てくるらしい。バッと出てきます。バッと出てくる。で、それは大変だ。一番怖いのが、はい、なんかね奥にトイレがあるらしいんですけど。はいはい。そこトイレで、うん、あの夜中にあの用足してたらしい。夜中にそこ行くのもどうかと思うんですけど。はいはいはい、はい。まあ催してたんでしょうね。肝試しに来たのかなんかしないと。うんうんうん。で入って腰で用足してたら。はい。コンコンって。ノックされた。おめえまさか俺一人で行って、その個室に入れっつうんじゃねえだろうな。いや、それ、コンっていうのが、おかしい。目玉なら、それやんなきゃいけないでしょ。いや、それ目玉なのか。森じゃねえのか。目玉は。森に女の人がいたって、うちらが言ったって、そうか、終わりじゃないですか。いや、そんなことないよ。十分怖いよ。いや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 。十分怖いよ。当たり前だろ。そうだよ。そんな俺昔あったんだよ。そのだから幽霊っていうか個室の、はいはいはい、北海道でね、あれね、ぶん殴ったやつでしょ。ぶん殴ったやつ、除霊かっこ物理のやつでしょ。あれをそう考えるとお前冗談じゃないよ本当に。一回来た時そんな話なかったじゃん。もうなかったんですけど、だから新情報ですよ。何年か前に来たよね。一回来ましたね、ここね。まだ天ちゃんがいて、そうそうそう、3人で来ましたよ。でも新情報ないと思うと来ないですから基本的に。まあね、まあねじゃねえよ。本当にぜひ。めんどくさ。頑張っていただいて。ほんでさっき警備のおっちゃんが閉めるよって言ってたの、入れるのか。どうなんですか。いや入れるよな、公園なんだから。普通に公園なんだから入るんでしょ。ひょっと行けばいい。車の駐車場がまずいんだろうな。まあそうでしょうね。うん、わかりました、はい、じゃあ行きますけれども、はい、もう心霊ものをやめませんか。今みたいなその映画の話とかしませんか。いやそれもね需要あると思いますよ僕は。そうだろ、うん、YouTuber として。そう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 、半年ほど我慢したらなんとかなんじゃないの、うん、なるかもしれない。あとはゴルフの、ゴルフのね、ハウトゥーもの、ハウトゥーもの、三橋 TV。 それ三橋さんのあれじゃん。その田川 TV の、いや俺すっげー見てんだよ今。あそうなんですか。絶対あの人変だよ。ほう、習いに行きたいもん俺。あそうなんですか。調べたんだよ、うん、
あの新宿にスタジオがあるんですよ。あ、結構近いですね。近い近い、うん、ほんであのもう一人ね、うん、あこの人いいなと思ってた人も実は教え子だったんですよ。あ、そうなんですか。その人からも襲われる一連の流れで、で、いやでもやっぱり三橋さんに教わりたいと、うんね、って言ったらね、ベッドで3万5000円、結構持ってきますね。ベッドで3万5000円ですよ。はあ、はい、いいですよ。はい、振ってみてください。はい、なんでそうなるか分かりますか。いや、違います。うん、まあそうなんですけど、一番田川さんのあれは縦にできてないんです。ゴルフは縦なんです。やってみましょう。どうぞ。いいですよ、いいですよ。そうです、わかるでしょ。今良かったですよね、相澤さん。良かったですよね、今。これがゴルフなんです。皆さんね、こう回すんです。違うんです。ゴルフは縦なんです。今の良かったでしょ。取れました。取れました。以上です。チャンネル登録お願いします。俺言ってみようかな。モノマネが上手かったら安くしてくれませんかって言って。交渉ありだと思いますよ。なんだかんだ言ってやっぱあれじゃないですか。うん、あの一人屋台みたいなもんじゃないですか。ないですか。そういう交渉でもしかしたら下がるかもしれないです。そうですよね。うん、っていうかね、なんていうのかな。うん、そういう人たちって俺使ってくれればいいのにな。まあ確かにね、うん。うん。いい仕事しますよ。ね、だって、ね、普通に、まあ言うてもまだあれじゃないですか。ランク的には下の、うん、もうあの中級、中上級、あのランクの中ではこの辺じゃないですか。何ですか。百獣の王からやっとこう行けるようになった。まあまあまあそうです、ね。これでみんな苦しんでるところですよ。ね。でもこっちも行けてみたいな。うん、で、あのちゃんとアドリブも返せてみたいな、うん、こんな逸材いないと思いますけど。本当ですよ。どうですか、田川さん。山本道場っていうのがあるんですよ。ほう、なんか正しいこと言ってるし、うん、なんか良さげなんだけどなんかインチキ臭いんだよ。魚突きをドリル。いや面白いんだけど、うん、うまくいった試しがないんだよ。なるほどね。今ものすごい人気ですよ。あ、そうなんですね。うん、ものすごい人気。その人もね、頼んだらね、うん、習いに行ったら2万5000円ぐらい、はあ、結構取りますね。取りますな。でね、うん、ちょっといろいろな流れでどうしてもその無料説明会っていうのを行かなきゃいけなかったのよ、ゴルフの、うんうん、でも今絶不調でさ、はい、まあ無料でね一回見てもらって、うん、その、まあ、説明会の説明だけ受けて、うん、なんかアドバイスもらって、うん、まあいい感じだったら行ってもいいかなみたいなノリでさ、はい、もうこんな状況なんだけど行ってみたのよ、はいはい、なんか無理くりね、はい、ほんならね、やってくれたわけ、うん、動画撮ったりとかして、うん、ほんなら田川さんね手元が浮くんですよねとか言って、うんうん、ああそうですかってじっと待ってるわけ俺、うん、当然その直し方を教えてくれると無料体験だけどね、うん、それでその手元をこういうのを直していかなきゃいけないんですよって言って、うん、でこの直すのに半年ぐらいかかるかなって言うんですよ、うん、まだあと 2,3 箇所あるんですけれども、うん、まあまず最初にそれを直して、うん、あと問題のある 2,3 箇所直していきます、うん、っていうようなのをうちでやりましょう、うん、これが今日料金です。バーンはぁって言って、はぁ、車買うわそれだったら。そうなのね。車だけじゃないね。なんかいやそんな金ないよ。はいはいはい、悪いけどね手元が直すのにって言って、うん、その人もね商売下手なんですよ。ああなるほどね。ね、うん、これを手元が浮くと、うん、ほんであと 2,3 箇所問題があるんですって言って、うん、連動してって言うんです、うん、ほならねまずこの手元をね、うん、カンと直して、うん、バシーンって打ったとするじゃない。うん、おーすげえって言って、はい、ねってなるんですよ、うん、ね、で実はあと3箇所あるんでこれは本ちゃんじゃないんですって、うん、って言われてごらんすよ。すげえ考えるぞそれはね、うん、でも これの直し方すら教えてもらえず、それも取ろうとしたらね。そうそう、だからこれが効かなかったらどうすんのって。そうそう、いやできるまでやりますって言うんですよ。いやそれはできるでしょうよいつかはって。それは反復でやってれば、ね、そうそうだ、それだったら三橋さんに3万5000円払うだろう。ねえ、ね、何が問題ですか。
今あなた言ってください。高橋さん何が一番問題ですか。あの手元が浮くんです。あ手元ね、ちょっと振ってみてください。はいそうですね、はい。高橋さんね、勘違いしてるんです。ゴルフは縦です。そこ押しますね。はい、ね早田さん今取れました。取れました。よかったですよね。あよかったです。そういうことなんです。高橋さん全部勘違いなんです。飛行船、飛球船のすれてるんです。はい、ありがとうございます。サマゴ船です。こっち行くって。それはね。そりゃそうだよ、うん、それは。もし、それで聞かなかったらポロクス言うもん、俺。確かにね。うん。でも向こうは、うん、ワンレッスンでもそれだけ取るって言ってるわけだから、はい、自信あるんですよ。まあ自信はあるんですよね。うん。なあ、だから、いや、そりゃ商売下手だよって言って、うん。絶対やらないよ、あんなの。確かにね。うん。だからライザップもそうかもしんないぞ、はい、個人説明とか言ってて、はい、ここを直せばいいんですけど、そこからはお金っていうんだと思うんですよ、うん、誰が行くかよだろううちの師匠がゲラゲラ笑ってたよ。あそうなんですね。そんなんでいいんかって言って、うん、なるほど。そんなん、あこれピーしてください、はい、あの値段言うなって言われたから。あそうなんですね。これピーなんですよ。バカじゃないの。半年間で、はい。本当にちょっとした中古車買った方がいいけど。絶対そう、うん、それは、うん、ねえ、絶対そっちの方がいいよ。みんなあの大きいお友達とゴルフ行った方が絶対教わって、ね、いろいろ教えてくれますもん。おご、はい、りますからって言ったら、うん、喜んじゃってくれますよみんな。でもあのうちあれしましょうか、あの本当に監督はもう教わる人常に、うん、で今日の先生はこの方ですって言って、本当に大丈夫この人っていうのばっかりついてきて。お座るみたいな。なるほどね。いや俺は俺がレッスンプロとして天下を取ってみた。ああ、うん、なるほど。天下取らなくていい、2位か3位ぐらいになりたい、はいはい、そっちの方が絶対面白いってって言って、なるほど。三橋さんが俺の動画の数字見てイライラしてほしい、うん、なんでこいつが、なんでこいつがってだって俺が言ってることじゃんこれみたいな。それいいかもしれないですね。何ですか。もういろんなあの情報、もう情報戦術です。そうそうそう、いろんなレッスンとか見て、うん、あのこういうの聞きました。そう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 、 やってみましょう。これはまあ三田さんが言ってることだけどねって必ず俺が、はい、そうさもレッスン言ってんだけど、はい、まあこれは三田さんが言われてましたって、はい、結論がだから、うん、この番組のいいところは、俺のやる番組のところは、自分のチャンネル登録よろしくお願いしますっていうのは当たり前ですよ。はいはい、でも、皆さんも、うん、三橋さんのところに、うん、登録お願いしますって。はいはい、もういろいろ集約してるわけだ。画期的でしょ。だからカンダに集約されて、そこから飛び立っていくわけだ。そうそう。他人のチャンネルを登録お願いしますって言うんだよ。確かにね。うん、こんな向こうだってありがたいですよ。ね、正直な話。で、まあ、あの、リスナーからしたら、うん、あの、あちゃこちゃ見るよりも、あの、監督の見とけばいいです。あちゃこちゃから拾ってきて教えてくれる。そうそうそう。そこを選べっていう話じゃない。ね、あのよくそのテレビ番組とかをさ、そのまま YouTube に上げて稼ぐっていうのがあるんでしょ、はい、うん、あんなんじゃないもん、うん、俺は、うん、そういうの言ってたよって言って、行ってみたらどう、行ってみたらチャンネル登録お願いしますって言って、三橋 TV とか買ってないって大和道場、いいんじゃない、それの方が絶対向こう許してくれるって。いやー、ここまでやってくれてんだから、宣伝してくれてんだからって。なんだ、どうも最近再生数増えてるな、増えてんな、ここか、ここか、お前らかって言って、そんな YouTuber いねえもん、いないですね、うん、そうでしょ、みんな我がチャンネル登録お願いしますとか言って、あれすっげえダッサいんだけど、まあ、あれをやらなきゃいけない、やんないよあんなの俺まあ別にいいけどねって言って、はいはい、チャンネル登録よろしくって言って言いたくねえって絶対言わねえって絶対言わないで、どんだけ登録されるかやったらおるじゃないか、何やんですか、うんうん、その代わりに三橋さんのチャンネル登録お願いしますって三橋 TV って僕のモノマネが似てるかどうか見てくださいって、うん、見てたらチャンネル登録お願いしますってウリプです。皆さんそうやって勘違いしてるんです。そうです、そう、あ、いいですよ、いいですよねなんであれ同意するを求めるのかがわからないですよ、ね、後ろの人に若干不安になるところがある、不安なのかな、若干不安なの、今のいいよね、いいよね、取れた、いいよね、ごめんなさい、いいですよあー、本人の前でやりてえこれ本当にいいんじゃないですか、うん、今大ファンなんですよ俺、はいはい、怖そうなんだよ、でもあ、ちょっとね、ちょっと怖いんだよ、うん、
習いに行ったらなんかボロッコなんかすっげえブスッとさ言われそうじゃん、3万5000円も払ってるのに。ああもうこんなやつ教えたくねえみたいなそれショックだよ結構。確かにね、なんでできねえんだよこいつとかお前っていうことで、ね、ゴルフ番組と、うん、要はそのなんていうの、映画の番組でもやろうかなって、うん、もういいよ心霊はまあ今から行くんだけどさ、行きますけどね、うん、こればっかりでも心霊やんなかったら途端に何にも来なくなるからな。あ、なるほどね。本当にそんなに好きか。好きな人はいるんでしょうね、うん、ね。まあちょっと頑張りますけど、はい、ということで、はい、まあとにかく今、うん、さっきあの出かける前に教わった場所のトイレを行けばいいんだな、はい、そうですね森を行けばいいんだな、はい、うん、分かりました。じゃあここから先は有料でございます。後半も